めぐっぺです、春はやっぱりハッピーを呼び込もうということで、最近はハッピーな時に使える表現を紹介していますが、今回もハッピーな時に使える表現を紹介したいと思います。では今日の言い回しです。今日の言い回しは、こちらです。 I'm in seventh heaven. I'm in seventh heaven です。はい、でこの I'm in seventh heaven は前回の I'm on cloud 9とよく似た表現ですが、直訳すると seventh heaven なので7番目の天国という意味なんですが、有頂天であるという意味で使われる表現です。で言葉の由来としては、ですね、第7天国はユダヤ人の考えた神と天使の住む最上天であるということがあるんですけれども、それ以外だと古代の天文学では天を7つの層と考え、その最上層が神天使の住処とされたなどなど、あります。面白いですね。では練習してみましょう。 I'm in seventh heaven.I'm in seventh heaven. どうでしたか？言えましたか？ I'm in seventh heaven は V が続く表現の上に間に TH が挟まるので、ちょっと言いにくいなと思う方もおられるかもしれませんが、まずは seven, seventh, heaven とそれぞれの練習をしてから言うと言いやすくなるかもしれません。で、I'm in seventh heaven は前回同様、自分以外の He is in seventh heaven, She is in seventh heaven というように他の人のことにも使えます。それから、I was in seventh heaven, I have been in seventh heaven というように形を変えることもできます。というわけで今回は I'm in seventh heaven を紹介しました。ぜひ普段の会話でも使ってみてくださいね。毎日ハッピーに有頂天で過ごしましょう。めぐっぺでした。またね。